僕は聞かせることは大事だと思ってるんですよね。集団的であってもね、あるいはうなずきがないにしても、とにかく聞かせることが大事だというふうに思ってるもんですから、その世の中のいわゆるお話を語ったりなんかしてる方にあったら、こうぞ聞かせてってくださいって。で、その聞かせるの意味はですね、お話を完全に覚えてね、本からであるにせよ覚えて子供たちに向かって語るという、その語りと、からもう一つは絵本やなんかを読み聞かせと言われてますけどね、脇で本をこう掲げながら、絵本を見せながら読んで聞かせると。